シリーズ開催4日目の攻防、前半ラストカード一般戦競争の第6レースを迎えています。半田直也が高額番から陰線で、女子レーサー黒沢めぐみ、定番通り3号艇の貞松勇樹に4号艇の原田幸也、外に向かっては野中義雄、定番からすでに離れていますが6号艇の福島勇樹です。センターの貞松、原田の速攻戦にファンの期待が集まるのか、3-4-6、4-3-6、福島勇樹を絡めたところのオッズ表示、この辺りがかなり安値だったようです。絶好額番の半田直也の陰線、今日の前走初連帯で2着でした。黒沢めぐみが2コース戦です。初のガマゴーリ、徐々に勘の修正もし始めてきているか貞松勇樹。この後準優の10レース、その10レースでは最大戦がありますが、予選は2位でクリアの原田幸也、野中義雄が5コース再アウト、減点があっても5戦4勝マークの福島勇樹もこの後準優を控えます。1番2番3番ダッシュ4番5番6番です。スタートしました。横一線のスリットラインでありますが、2番4番5番あたりが若干のぞいたか、イン1号艇ブロックの半田直也逃走、3号艇まくり写真変化、グッとボートが行ってきた、貞松勇樹の艇が入り込んだ、半田を捉えています。3号艇の貞松勇樹、1号艇の半田直也が踏ん張っている。3番艇激戦からは6号艇の福島勇樹、前提スタート正常でした。トップで回る3号艇の貞松勇樹、1号艇の半田直也がここ冷静、おっとふわふわしている、6号艇コンパクトに回った福島勇樹、さらには5号艇の野中義雄も絡んでくる展開となって、外の方から1番6番5番だんだん気味、1号艇を6号艇艇を合わせる状態、5号艇インコースの野中コーナー先に回る、6号艇外から外回さないか、強気にいった6号艇の福島勇樹、福島が2番手に浮上、上位は現在3番6番5番の体系であります。先頭3号艇の貞松、2番手6号艇の福島の両勇気上位を形成している。貞松先頭、6号艇の福島勇気2番手、5号艇野中義雄も3番手入場か、ふわふわして1号艇の半田、残念ターンが流れて、ここで間隔広がりました。上位は3番6番5番の体型を時計前を通過していきます。センター3コースからかなり浮入りしながら、3号艇の貞松ボートをぐるっと返していくような展開となりまして、3号艇の貞松勇気のまくり出し、福島勇気混戦からは競り上がりました。5号艇の野中義雄も3番艇後方ですが、1番3番4番と半田黒沢、4号艇の原田はラスト、最終コーナー旋回体制から最後の直線であります。貞松福島に野中、まもなくゴールイン、先頭3番の貞松勇気ゴールイン、2着で6番の福島勇樹、3着で5番の野中義雄です。スタランド1番は大接戦で黒沢半田、4番の原田がラストゴールイン。